中エレクサティームインパル19号車の今関口選手がピットアウトをした後ろからもうすでにですね温まったタイヤでおおヘアピンで入ってきた同士打ちだやってもうた平川亮同士打ちこれはもったいないことをしました関口雄飛もこれフロントサスペンションにダメージを負っている可能性がありますもったいないねもったいないですねまだまだ焦る時じゃないよねいやー19号車の関口選手もちょっとインを締めかかっていたんですがもう止まりきれるスピードではなかったねはいしかもか片輪ラグに出ちゃってるもんねあー結果を急ぎすぎたでしょうか平川亮選手まあこれ今でもチームとしては平川選手とエンジニアの間ではひょっとすると今前を走っているのはアウトした関口だからという話があったのかもしれませんそれはありますよねそれはありますけどねただ無理をする必要はなかったとは思いますがあ大丈夫そうですね左のフロント大丈夫です